こんにちは、レイウッドです。今回の動画ですね、WPL Japan の動画になります。こちらの WPL Japan 専用3ピースアルミホイールセット。こちらについて、簡単なご紹介と、あとは組み立て方ですね、についての動画になります。で、まず、これがもう組み立てた状態で、こっちがまだ組み立てる前なんですけど、一応色は2個あって、こちらがグレーで、こちらシルバーっていう感じになります。こんな感じですね。で、まずこのホイールの特徴なんですけど、結構これちょっと面白い特徴がありまして、これ一旦組み立てると、エアーがですね、全然抜けないんですよ。なので、こう、押すと、かなりもうこの中の空気が反発する感じになります。ちょっと動画で分かりにくいかもしれないんですけど、そこ押してみますね。押して、こう、全然抜けないんで、こうやってやると、ここ膨らんでるの分かりますかね？こういう風に。本当に、ある種、本物の車のタイヤみたいな感じですよね。で、これがまずですね、ちょっとこのホイールの面白いところですよっていう感じなんですけど、ただちょっとデメリットもありまして、この形状を見ていただくとなんとなくわかると思うんですけど、ホイールウェイト、これは付けれないパターンになります。なので、このホイールつけて、ホイールウェイトセット、重りあるじゃないですか。ドーナツ型の。あれをここに仕込みたいなと思っても付けられませんので、ちょっとその点はですね、ご注意ください。で、あと、これはちょっと今回の動画でご紹介できない方法なんですけど、この中に空気がパンパンに詰まっちゃう状態。これ嫌なんですけどっていう場合はですね、大変申し訳ないんですけど、基本的には、じゃあこのホイールは使わないでくださいっていう、ご案内にはなってしまうんですけど、このホイールで、こう、ペッコペコに凹む状態、中の空気がちゃんと抜ける状態にしたいっていう場合は、ちょっとこれは、できる人できない人出てきちゃうと思うんですけど、特に金属なんで、ここに、穴を開けるしかないですね。穴を開けるしかないかなと思います。ただそれでも、ちょっとあんまりスムーズに抜けなさそうな気はするんで、すいませんが、基本的には、もうこういうものですというので、この中に空気がこうパンパンに詰まっちゃうっていう、これを楽しんでいただくっていう感じになっちゃうかなと思います。僕は個人的にこれ面白いなと思うんですけどね。で、今回の動画ではご紹介できないんですけど、またこれを実際に履かせて走ってみた動画っていうのは別でですね、あげたいなと思っています。で、もちろんこのホイールですね、WPL のホイール、元々のこの純正のホイールと互換の規格になっているので、ここの六角は、そのまま使っていただけます。はい、では早速ですね、もう組み立てをしていきたいなと思うんですけど、普通のホイールに比べると、ちょっと組み立て難しい方かなと思います。で、このタイヤなんですけど、今回はこの V1 のソフト使うんですけど、もちろんどのタイヤでも大丈夫です。で、3ピースっていうぐらいなんで、3つパーツがあるんですけれども、まずですね、で、これ見ていただくと、このちょっと薄さ、厚みか。こっちは厚いですよね。これが内側、ハブに刺す方ですね。こちら側になるんですけれども、こっちから組むのが簡単かなと思います。まずこれに、このリング、こうはめた状態にして、で、この状態でこうタイヤにはめ込んじゃいます。こんな感じですね。で、ここの隙間ですね。すいません。組む前のが分かりやすいか。ここの隙間に一周タイヤのリブ、ここの縁ですね。内側のこのリブがあると思うんですけど、一周。これを全部挟み込むっていう感じなんですけど、これ今実際やってみますけど、こんな感じで、ここにこう、全部はめ込みつつ、こちら側は、こんなような状態にしてください。全部中に入ってる状態。これでここにこれはめるって感じになるんですけど、一旦こんな感じではめていただきつつ、ここのリブが全部ちゃんとこの溝に入っているかなっていうのを一旦確認してください。ここまでいいですかね。こんな感じ。こんな感じです。で、ここからこれをはめていくんですけれども、後でこのネジで留めるんで、5箇所穴が開いてますよね。この5箇所の穴をこっちの5箇所の穴になるべく位置を合わせてはめ込みます。じゃないと後でこうネジが通せなくなってしまうので、ちょっとここが難しいところかなと思います。なので今この向きなんで、
こっちはこんな感じですね。で、ここにこう、はめて、で、このはめるときに、ここ、リブが引っかかってると思うので、ここをちょっとこう、挟み込んじゃってるところを外に出していく感じですね。そうするとだんだんこれ収まっていくんで、こんな感じで、ちょっとこれ、すいません、画面でお見せしづらいんですけど、この隙間が、ちゃんとある程度ですね、こう、さっき内側のパーツと外側のパーツがあって、ここにこうリングがあったと思うんですけど、そこをこう、なるべく寄せておくって感じですね。ここをこう、詰めておくっていう感じ。そうしないと、ネジが届かないので、それを意識しながら、ちゃんとこれをこう、引き出しながら、収めていくと。で、反対側も、さっきやりましたけど、またちょっとこう、チェックするっていう感じで、一周見て、で、ちょっとこう、馴染ませてください。こんな感じ。で、さらにここの、さっき位置を合わせてくださいって言っていた、この5つの穴ですね。向こう側が貫通して見えているような状態かっていうのも確認してください。これが合っていなかったら、またちょっとずらして位置を合わせてあげるという感じですね。で、ここまで来たら、このネジを入れていくんですけど、ちょっと一箇所やってみますね。このまま何も力を入れないと、多分届かないです。こう回してもネジが入んない。で、ちょっとこう押さえてあげてください。こうギュッと、このホイールをこうグーッと近づけてあげて、向こう側とこちら側をそれぞれこう近づけてあげながら、このネジですね、つけてほしいんですけど、この時にちょっとコツっていうか、このホイールの組み立てだけの話じゃなくて、いつでも意識していただいた方がいいようなコツなんですけど、ここでいけそうだなっていうところで、いきなり時計回しにするんじゃなくて、一回反時計回りで回してみてください。そうするとこう、カツっていうところがあると思うんですよ。こんな感じで。で、このカツっていったところが、ネジがちょうど段差でここから入っていくっていう場所なんですよね。なので、一回反対に回して、カツっていったらそこから時計回しに回してあげると、綺麗に入ります。こういう風にしていただくと、確実にネジが斜めに入っちゃって、ネジ山壊しちゃうってリスクがですね、かなり減りますので、良ければこんな手順でやっていただくといいんじゃないかなと。で、今度、別のネジなんですけど、これ本物の車と一緒ですよね。星型みたいな感じではめていくといいです。なので、今ここに入れたんで、その横じゃなくて、反対側のどちらかにネジを入れます。であとごめんなさい。さっき1本目のネジなんですけど、これ、ほんのちょっとしか締め込んでないです。一旦、ちょっとずつ締め込んで、仮止めですね。で、そこから、これも本当の車と同じような手順にはなるんですけれども、また順々に締めていくっていう感じになりますので、すいません。さっき言い忘れちゃったんですけど、1個目のネジですね。こう、ちょっとすいません。もう一回やりますか。こう、反時計回りに回して、カツっていったところから時計回り。で、もう2、3周だけでいいです。仮止めですね。で、2本目に行きます。で、2本目が、すいません。繰り返しになっちゃうんですけど、この反対側のどちらかですね。隣に行くんじゃなくて、反対側のどちらか。で、さっきと一緒ですね。反対に回して、こう、カツっていうところがあるんで、ここからちょっと回す。で、もうこの繰り返しなんですけど、次はここでいいんじゃないですかね。こんな感じ。これで今三角形みたいになったと思うんですけど、で、続いてこことここを仮止めすると。はい。これで今、5つ全部仮止めした状態ですね。で、ここから、だいたい、こう、星型みたいになるような順番で、こう、一周、1、2、3、4、5って締めていくのは良くないですね。こう、単純に一周するのは良くなくて、例えば、一番最初ここ締めたら、次ここ。で、次ここ。
次ここ、次ここ、みたいな感じで、こう星を描く時のような順番が理想かなと思います。じゃあ、ここ締めてみますね。で、この締める時も、いきなり本締めじゃなくて、2、3周締めて、次。で、ここも2、3周締めて、次。2、3周締めて、次。こんな感じで、順番にちょっとずつ締めていくっていうのが理想です。こんな感じで、徐々に締めていくと。はい。で、順番にちょっとずつ回していくと、だんだんとかなりきつくなってくると思うので、まあ、程よいところで。これもちろん、今これヘックスの 1.5mm っていうサイズで回すようなネジですけれども、おそらく M2 かな、このネジのシャフトの部分ですね。が、全然細いネジなんで、こう、特に大人の男性が思いっきり回したら簡単にネジ切れちゃうようなネジなんで、そこはもちろん加減しながらやってほしいんですけれども、こうだんだん回していくと、最初軽かったネジが徐々に重くなってくると思うので、これでどこを回しても結構きつくなってきたなっていうところでやめておいてください。結構何回かやんないとそのようにはなってこないんですけど、っていうのもこれ構造的にですね、さっきのタイヤのリブをこう結構ギューッと挟み込むような仕組みになってる、そういう構造になってるんで、ちょっとこう何度か締めていかないと全部きつくなるっていうのはなかなかならないんですけど、ちょっと面倒なんですけど、これをもちろん4本作らなきゃいけないんで、ちょっと面倒なんですけど、はい、これで今全部きつくなりました。これ完成ですね。で、この状態になると、両側からかなり圧がかかってるので、こうタイヤの中の空気の逃げ場がなくなっていて、こうかなり本当に浮き輪みたいな状態ですね。空気がいっぱい入った浮き輪みたいな状態になるんですけど、これで完成です。で、もちろんここから先はですね、ちょっと人によって考え方いろいろあると思うんですけど、僕はこれメリットかなと思うんですけど、この状態で僕は走っていいと思います。一般的にはラジコンのタイヤってこう組み込んだ後に瞬間接着剤でここを流し込んで止めますよね。これはしなくてもいけちゃうと思います。全然こうギュッと挟み込まれてるんで全然ずれないんで、これ何を意味するかっていうと、瞬間接着剤でつけるってことは再利用っていうのがかなり難しくなるんですよ。ただこのホイールに関してはホイールウェイトがつけれないっていうデメリットはあるんですけど、再利用できるっていうメリットがあるんで、結構長く愛用できると思うんですね。こうタイヤがもしボロボロになっちゃってタイヤ交換しなきゃって言っても、このネジを外せばまた簡単に分解できますので、タイヤをまた別のものに変えてもホイールはそのまま使い続けられるというメリットがあるんじゃないかなと思います。で、あとすいません、これ注意点のお話になるんですけど、こういう構造でこうタイヤの中に空気が入ってるっていうものなので、これを履かせた車を、例えばこの車にこれ履かせましたと。で、そのままこう設置させた状態で置いとくと、ちょっとその重力、ずっとこう重力で重みがかかってる状態なんで、次走らせるぞっていう時に、これが普通にパンクしたような感じで凹んでるっていうことが考えられますので、特にこのタイヤは一度空気が抜けちゃうと逆に空気が入らなくなっちゃって凹んだままになっちゃうはずなんで、保管時はですね、こうタイヤを浮かした感じで何かにこう置いて、タイヤが宙に浮いて何もテンションがかかっていない状態で保管していただくのが望ましいかなと思います。ただこれは他の動画でもお伝えしたんですけど、このタイヤを履かせてる時じゃなくても基本的にはこういうRC カーっていうのは保管する時ですね、こうそのまま置いとくんじゃなくて、ちょっとタイヤを浮かしておくっていうのが理想的な保管方法にはなるので、このホイールを使っている時に限らずですね、保管する時はこうタイヤが宙に浮いてる状態っていうのが理想っていうのはあります。で、あと最後に一応オフセットも見ておこうかなと思うんですけど、ちょっとすいませんが、これサードパーティー製でその製造してるメーカーさんですね、サードパーティーさんの方からオフセットの交渉値っていうのはないので、ちょっと物理的に比べてみるっていうので、今回ですね、動画の中でちょっとやってみるんで、
それでちょっと、あ、そんな感じなのねっていうので把握していただければと思うんですけれども、このホイールですね、ちょっと実際に今からこう履かせてみて、で、こう当てがってみて、オフセットの変化、つまりトレッドですね、こうタイヤの横幅の変化がどうかっていうのはちょっと見てみたいと思います。じゃちょっと今ある、この同じ、方針が同じやつじゃないといけないと思うんで、ノーマルのやつで比較しておきましょうか。同じ、これ C14 同士なんで。はい、すいません。ちょっと今、後ろだけですけど、両方履かせました。で、こっちですね。こっちはノーマルホイール。V1 ですね。V1。ここからどうなるかっていうところで、こんな感じですね。今、こっち揃えてます。で、こっちは、差がわかるように、こっち揃え、こっちつらい位置、いわゆるつらい位置で揃えてるんですけど、こっちがこれぐらい離れてますね。結構変わりますね。V1 と比較すると。ちょっと簡単な実測値で申し訳ないんですけど、11ミリぐらいですね。いや、すいません、12ミリぐらいかな。12ミリぐらい変わってるんで、片側6ミリぐらい、外に出るっていう感じになりますね。ただ V1 ちょっと、オフセット少なめなんで、ちょっと V3 もやっていきますか。結構前の動画になっちゃうんですけど、前の別の動画でもご紹介させていただいたんですけど、V1 だけちょっと特殊で、他のホイールよりも、1、2ミリ引っ込んじゃうんですよ。で、他のホイールは全部共通だったんですけど、なので、すいません、ちょっと、逆に V1 が特殊なんで、V3 と比べておくのも必要だなと思うので、ちょっとやってみますね。じゃあ、さっきこの V1 のノーマルがついてた、こっちの車体、これをちょっと V3 に交換してみます。はい、比較のためにですね、今、こっちのリアだけ V3 にしました。ちょっと V3 とのトレッドの変化、比べてみます。こんな感じですね。こっちを同じくつらい位置にして、こっちって、こっちですね。すいません、こっち側。こっち側をつらい位置、ぴったり合わせて、で、これも大雑把な実測値で申し訳ないんですけど、こう測ってみますね。そうですね、これ6か7ぐらい。6ぐらいかな。そうですね。6ぐらいですね。なので、さっき、ここが12ミリぐらい。さっきの V1 との比較で12ミリぐらいだったのが、こちらに V3 に変えたことで6ミリぐらいになったんで、片側3ミリぐらいですね、出るという感じになります。なので、これ結構、オフセットで言うと、かなり強気のオフセットのホイールかなと思うんで、今 V1 履いてるよという方は、片側が6、5、6ミリ出る。で、今 V3 履いてるよっていう方が、これを履かせると、片側が2、3ミリ出るみたいな感じで考えていただくといいんじゃないかなと思います。はい。では今回ですね、こちらの3ピースアルミホイールについてご紹介させていただきました。また何かもうちょっとこういうところが知りたいんですけど、みたいなのがあれば、コメント欄からですね、ご質問いただければと思います。では今回の動画以上になります。ご視聴いただいてありがとうございました。